リア殿、重ねてお断り申し上げる。霊石を使った戦にはギなどあり申さん。敵の疲弊を待って交渉に持ち込むつもり？それまで持つかしら。自らの義を貫く、それが侍というものでござる。死にたがりの侍には話が通じないみたい。あなたはどうなのかしら。安心殿、真田丸からの攻め手が激しく、我が方の兵は苦戦しておるようです。このままでは負け戦は必定。安心殿にはこちらをお渡ししておきまする。
の戦、家康殿がエゲレス製の巨大な大筒を持ち込んでいたようでござる。しかし打ち方が病んでいるところを見ると、打ち手はすでに敵の手に。アンジン殿、貴殿であれば大筒を扱いましょう。エゲレスの大筒を使えば、この劣勢も覆せましょう。しかし砲弾は渡来品ゆえ、十分な数を用意できません。いずこかに打ち損じたものがあると良いのですが。エゲレスの大筒、しかし何故かようなところに。
我らが殿の采配をもってすれば徳川など恐れるに足らぬわ。足がすくんで動けぬ。